私のネイルデザインはすべて手書きです。手書きのアートで多くのデザインを生み出してきました。こんにちは、ネイルアーティストのまなみです。今回の講座ではジュエリーアートをメインに美しいネイル作りのポイントや私独自のデザインの生み出し方まで全てお伝えしていきます。今回の講座ではこちらの小さなジュエリーを散りばめたようなデザインをレクチャーしていきます。繊細なラインやドットの描き方、キラキラしたカラーの小さな石の作り方をレクチャーしていきます。ドットは筆を横に置いてしまうと横長の丸になってしまうので、真上からブラシを落としていきます。真上から落として作りたい大きさにしたら、真上に引き上げるようにブラシを上げると綺麗なまん丸のドットが描けます。